沼津行き10番線の発車となります。14両です。10番線沼津行き発車です。10番線沼津行きドア閉まります。次の列車をご利用ください。閉まります。9番線は寝台特急サンライズ瀬戸出雲寝台後サンライズ後到着となります。サンライズ瀬戸高松行きサンライズ出雲出雲市行き寝台特急のサンライズ後到着となります。到着のサンライズ号は